大丈夫ね、岸田さん。でも結構無茶ぶりだったんですよ。あ、そうなんだ。岸田さんが喋ってるところに、うん、ドッキリさせるんで、うん、部屋の前まで来てくださいっていう、うん。でもね、もうね、呼ぶか呼ばないかもめちゃくちゃ考えた。ダンスをさ、あそこ、何煙がモクモクしてる音がうるさいとか、なんていうんだっけ。煙がモクモクしてる音がうるさいとか。ディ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 みたいなとこ。煙がモクモクしてうるさいところ。戦場かな？ナンパの場所みたいなところ。ナンパ？あ、クラブですか？クラブ、はいはい、クラブでダンス。煙いや、よくわかりますね。もっと難しい。よくわかりますね。いや、煙がちょっとわかんなかったですけど。ああ、タバコ。私ダメなんだけど、なんかさ、ああいうとこで学んだんでしょ、ダンスを。ってことはさ、もう絶対やりちん時期があったはずなんですよ。いいんですか？どうかそう。初めてですよ、またカメラ。いや、ないです、ないです。ないです。いや、ほんとないです。テレビの女優さんで抱いた人います。えテレビの女優さんで抱いた人います。ないです、ないです。有名な女優さんで、グラタルとか。私たち知ってる。それはもう酔っ払いとシラフだな。両手で足りんのか、両手で足りんのか足りないのか問題だけ教えてもらったいよね、それ。飲み会みたいになってしかも二次会。だいたい芸能人を知りたい。有名芸能人。でも付き合ってたのはみそのさんっていう。あ、それはそうですね。本当なんですね。みそのさんと付き合ってたってことは、その三流芸能人は、両手じゃ足りないはずやろ。いや、そんなことないですよ。みそのさんいいですよね。じゃあ、ワンナイトはカウントしない派？いや、僕、だから、なんつうんすかね、そもそも、ないんですよね、そんなに。あ、来た、あの子が来たよ。あれ、知らなかったの。だって当たり前よ、一生懸命二人に知らねえよ。お前らねやってお前って言うな。いや、気まずいよ、なんか。気まずいじゃねえわ。一応、超イケメンですね。いや。亀梨君みたいだね。あ、そう。ちょっと待って、言っていいですか？亀梨と一緒にしないでください。亀梨って言いますか？亀梨、逆に亀梨どこにいますか？大先輩ですよ、アイドルは。亀梨レベルと一緒にしない。もうリベルって言ってました。亀梨もいなくて、リベルもいないし。めちゃめちゃ厳しくいきますよ。全然いきますよ。私ね、私、この子の、こんな明るくしそう場合じゃないやろっていう明るさが。なんで？いや、僕10万人っていうのは難病で、そうなんですよ。もういつ死ぬか分かんないぐらい重い病気で。そうなんですよ。眠るか。で、滝沢さんがそこで、その病気のことか知って応援してくれたり。何の病気ですか？脳動静脈奇形って言って。やばいっすね。結構でかい病気。絶対知らないんですか？あ、実は大学バイオなんですよ。バイオサイエンス。そっち系なんですか？本当ですか？東京農業大学っていうので、バイオで。出席だったんですよ、僕。マジっすか？まさかの。理研に、お前だけいけるって言われてたんですよ。そういうことだった教授に。なのになんでエビデミー取ったんだって。ちょっと何が面白かったんですか？そうそう。面白いな。ありがとう。ありがとう。大先輩やばい。すごいっすね。結構やばい病気です、それ。本当にすごいですもん、それは。いわゆる脳出血になって死んじゃう可能性が結構高いですね。いや、本当にそうです。僕は、不老不死の研究してたんです、ずっと。なんだっけ、YouTube3 人で始めてませんでしたっけ。あ、そうです。なんでそんな明るいな。全員に言われます。大体、めちゃめちゃなんかゲテモノ見るみたいな顔してるじゃないですか。ゲテモノ見るみたいな。なんでそんな明るいのあんたみたいな。いや、めちゃめちゃ笑ってるじゃない。めちゃめちゃ笑ってるじゃないですか。言っていいよ。いいですよ。私さ、16日に最後の愛犬がなくなってるんです。はい、はいはい。どう思いますか？今は何も言えないでしょ、その流れで。どう思いますか？今の流れ的に何も言えないでしょ。いやいや、でも悲しいですよ。マジ悲しい。けどさ、はい、自分がってなった時に、うん。そうですね。だってもうまあ、ブーって怒ってるところも YouTube で拝見しましたけど、私はね、私は思ってるんですよ。はい、なんで、うん、
岸田さんと増瀬さん呼んだかというと、はい、岸田さんも私と同じ老い先短い、うん、あれここそこ笑うとこない老い先が短い私は老い先ない増瀬さんもいつ死ぬか分からない、そうですね、実際ね、っていうところで、うん、いつ頑張るみたいになるじゃないですか。私ね、今脚光浴びてる人、すぐにピャーって なりそうな人には興味持たない人なんですよね。うんうん、あとはまあまあ半田さんに関しては、はい、何エロに走るの、それともエロに走んないの、それとも続けていくの、はい、みたいな。なんか色、うんうん、まあ彼女に関してはびっくりゲストとして最終的に、うん、あれしたけど、うんうんうん、びっくりした。でもね、私ね、はい、無理してる気はするんだよな。これで無理してたら僕18年やってないです。こんなに。これもう17歳でいいですか。これさ、はい、病気を知れないからこんなキャラってこと。うん、ずっとこれですね。そうなんだ。元がデビューでアイドルだったんで。え、本当に？僕デビューはアイドル。何歳から？17歳がデビューでした。だから、10代からなんで、逆に急に30歳になって、いや、実は暗かったんですよね、だとまずいんで。今30歳ですか？今35です、僕。そうなんですよ。若いね。いや、若くない。マジか。いや、だから逆にでも病気、なってからの方が明るくなりましたね。いつ死ぬか、そう、分かってるんで、もういつ死ぬか分かんなくなっちゃったんで、逆に暗く生きててもしょうがないんで、確かにね、そうそう、やっぱ知られてたじゃないですか、病気のことも知られてたし、そうですね、うん、私も、まあ、生きてても明るく生きても同じ一日なんで、うん、だったら明るく生きてもらう、あの、半田さんは一応明るいっていう設定になってるみたいな、設定明るいよ、半田さんは明るいよ。まあ、でも、基本明るいですね。カメラ持ったら、笹子もずっともう、基本、あの、カメラ持ったら明るい方ですから、ね。めっちゃ明るいですよ。私、明るくもないし、暗くもない、ずっと同じなんですよ。なんでない、なんでない。映画一緒だったんですけど、カメラと思ったらずっとこう。じゃあ、セリフよ。セリフ覚えないといけないじゃん。だから病気。別の病気になったんですよ。もう健康で。じゃあ、本当はこうじゃないかもしれないってことですか？そうなんだ。いや、じゃあ、だとしたら、本当の方が生きやすいじゃん。確かに、ね、全く明るく見えなかった、うん、正直ね、うん、私ケラケラ笑うから明るく勘違いされることあるけど、はい、けど、うん、なんなら半田さんの方が闇抱えてるように見える、うん、でも私何にもないんですよ本当に、闇とか、うん、じゃあでもすごい言われるんですけど、どういう意味？石田さんとは DM したりとかして、何にもない、何にもない、最初から、うんうん、ただ100行為とかもないよ普通、うん、あ、安定してますよね精神が。ケン君笹子のイメージ、なんか大先輩なんだよ、このまんまじゃないですか、このままだし、まあバカバカじゃないですか、誰がバカちょっと待って、誰がバカ、あれあれ大先輩バカ、先輩バカ、そうですよ、どうしてもやっぱそのイメージがどうしても強いですかね、ですか、うん、でもバカかもしれない、頭愛するバカっていう、バカが一番強いから、ね、強いですからね、あんま隠れないからね、本当に優しいですよ、二人とも面倒見てくれて、優しいですよね、そう、笹子もケン君も、うん、裏でやっぱどうしてもさ、あの入院してる時とかも毎日連絡くれたり、入院してたんだ、入院しました、その死ぬかもしれないと、ノーノス脳動脈ね。そうの時とかって、脳動静脈奇形って言って、脳動脈瘤。そうなんです。脳動脈瘤だと、あの、動脈じゃないですか。うん、なんですけど、脳動静脈奇形だと、動脈と静脈が合体しちゃってる、生まれつき。っていう病気で、その時も、笹子って毎日メールくれてたり。くっついちゃってるのね。そうなんです。いや、きついね、それ。ケン君とかも、ずっと支えてくれたりとか、逆に笑いに持ってけって支えてくれたり。うん、そうそう、お前、そういう重い病気だから、うん、お前しか笑いに、芸能人で初めてなったんだったら、うん、それを笑いに持ってけ、スーパー難病ですね、スーパー難病であんまりいないかもしれない、そうなんです、芸能人だといないですね、いないと思う、そうなんですよ、うん、だからあれケン君に言われてから、クラウドファンディングとかもしづらいしね、それをやっちゃう、ね、やった方がいいじゃない、うん、本に出したりとか、もう今水、あーやったのクラウドファンディング、あーすみません、じゃないけど、署名やったのかな、あー、そうそうそう、ありがとうございます、そうですね、
日本じゃできないかもしれないですね。それが下手したら日本人だけで、うん、1000人集めようと思ってやったんですけど、今3万5000かな、すごい集まって、あなたの場合はすごくラッキーなのは、イケメンに生まれたからね。そう、そこ明るいっていうのと、はい、イケメンって言われたのは、うん、もう運だと思うよ。これは大事です。確かに、確かに、イケメン、そういうとこなんだよ。そういうとこなんだ。でも先輩、やっぱね、あの先輩が言われてるからね、もっといいよ。確かに、確かに、言ってるんだよ。言ってるんですけど、言ってるんですけど、いや、でも先輩とかの礼儀だけはやっぱ大切にしてて、ね、検索ね。だからディスってじゃちょいちょい、先輩って言葉を言ってるけど。だってバカって言われましたよ。いやいや、バカなんて思ってない、その検索、ごめん。そう。いいのか、それ。ディスってくる。はい。待ってくれ、なんか、お、殻をやばい。いや、やばないです。裏でタッキーって言ってましたよ。タッキー本当にタッキーたかもうアタオカですタッキーアタオカなんですよ。アタオカなのに、アタオカなのにアタオカだと思ってるようなリアクションしてこないですよ。なんか、なんか本日はお呼びいただきましてみたいな。アタオカって何ですか。頭を教えてそれ分かんない、アタオカなの。分かんないよ、そんなキムタク風に言われても頭おかしいよ。言ってやって、だからギャラ減ったんだぞ。何のギャラが減ったんだ。何のギャラが減ったんだ。いや、一気に場がね、和みましたね。僕だからここまでの経緯が見たいもん。荒れましたよ。本当ですか。怖い。聞かれてますよ。朝の。出してこの監督と。本当に。まだなんか、なんか、なんか、めちゃくちゃ飲んでますよ、この人。私はおじさんだから、おじさん枠だから。待って、めっちゃ岸田さんが帰りやがってたから。あと10分、あと20分。聞いて、早く。いっぱい聞いて、早く。これ冗談抜きで、僕、こういう、こんな怖い喧嘩見るの初めてなんですよ。そうですよ。ちょっと怖いんですよ。ちょっと怖いんですよ。あの、なんでホームレスか立ち直れたんですか。え、なんでホームレスか。3回目聞くの。立ち直れたか。聞くの3回目。立ち直れたか聞いて。まれに見る怖い喧嘩かね。立ち直れたかは聞いてない。ホームレスなったかじゃなくて、立ち直れたかですよ。立ち直れもんの仕事は来たからって話した。来たんだ、本当に仕事は来たんだ。ホームレスの時ね、アウェーじゃねえ、ホームレスの時こんだけ私頑張ってもうなんか心開かせようとしてんのに、なかなか、そして彼の魅力を開こうとしてんのに、なんだよ。いやいやいや、どんだけ騙されたの。おじさんが愚痴ってだけだからずっと。で、ケン君今日飲んでないですもんね。お水飲んでないですよ。それがすごい偉いよね。すごい。プロだよ。いや、普段絶対ね、もう飲みながらもやってるもんね。まあ、キャスとかでもね、飲んだりと。まあでも、その時、打ち上げとかだったんですよ。ねえ。そうか、そうっすかね。マジね。なんでこんなにね、新曲歌ってる人もね、結婚しなきゃいけないのかなとかさ、結婚しなきゃいけないのかなとか、もうよくないよ。お願いします。教えて教えて。結婚してあげてください。今ここで下手にカメラ前で僕はケン君に強いこと言うと、後が困るんですよ。今回そのケン君オファーした理由とかってあったんですか？ケン君オファーした理由。何これ。だって一番5秒止まることないっすよ。なかなか違う、私どうやったら私もいや、何が思わないよ、何が思わないよ、怖い、どういうこと、怖い、もうびっくりしました。ソプラノレベルですよ。ソプラノレベルですよ。いや、めちゃめちゃ笑うじゃないですか。ソプラノレベルで笑うじゃないですか。はい、渡ってさあ終わってみて、はい、いや、ファルセット続けない。バラエティ番組じゃないですか。やばい、何だっけ。でもなんかこう助けたいっていう感じ、はい、いやいやいや、僕は助けたいですよ。いや、めちゃめちゃ悪いです。シャンパンあったらゴンですよ。大先輩ですけど、梅酒しかない。梅酒でゴンも失礼でしょ。ダメダメ、大先輩、大先輩。いや、大先輩、何の大先輩よ。私もリハフ疑惑はあるけど、この子もゲイっぽいよね。お前もないけど。
ここの場所なんだここの場所本当にめっちゃちょっと中性的やろ中性的言われてますけどちょちょ本音で言っていやいや本音で女子やろ女子なんでバレたバレるかバレるか私は男や違う違うなんでチンコ映してるのなんでチンコ映してるのでもサスさん、うん、まあまあ開かないっすねいやそりゃそうやりとりいや怖いんだよねじゃあ私も開きますけども。カメラそっちに行きません。カメラそっちに行きません。こっちは開かないです。結構一人で2時間ですよね。もうだから本当5時間ぐらい感じて。ごめんなさい。普通だったってことごめんなさい。精神と溶けないって感じ。じゃあ前に何ちょっと真面目な話をすればいいってこと。今更今更ついに今更ついにって。早く気づいた、ね、全部食べて、うん、あら優しい優しいとこいっぱいあるんだけどちょっと、ねうん、あれなのよあれが重要やねあれがあれが重要やねおっさんやからさっき二十歳言うてたねなんか質問してもいいですかあ嬉しいね誰あの男優に私はい、はい、あのそういう お仕事なのはいはいその、うん、行為が、うん、要するにが基本的には好きなんですか大好きですねあそれはすごいこんなおなつやれるんですよありえますか一生でこんないいおなつやれるんですよありえないよいやありえないもう目いっちゃってる無理でしょ目いってるいやいやどんなんか全部ササコだったらどう逆に何がなんか本当に興味でもいろいろ知っちゃったらもうほら知り合いだから今更っていうのあるけど初めましてとかだったらまあね、初めましてって言った時にあ全然タイプじゃないし全然そういう気持ちにならないって言われたらちょっと女子としてはちょっと、ね、確かにそのと、うん、でも仕事だったらやってくれるだってさ仕事こ の, こ の, あの、ね、岸田さんがさ最初から本音言うタイプに見えるああそういうことかそうっすか、うん、私は岸田さんサソリだからこそ、うん、最初に好みだったとしても最初から好みですっていうようなタイプとは思わないあそれはもうサソリだからってことなんですか、うん、もう全体的に見てそんなに軽々しく好みと好みじゃないとかいうタイプじゃないとかいや逆なんだ真逆なんだね性格があなたは、はい、結構、うん、メリットデメリット考えて適当なことを言う、はい、そうですまさにそうですよ同じです、はい、見てます本当そうです、うんアホワンツーです。どっちどっちがワンかみたいな。ワンツースリー。スリーこんなに軽々しく視力をつけない。そうなんだ。うん、すごいね。そうなんですかね。で僕は一目惚れとかがないですね。一目惚れしかない。私もないな。見えしないもんね。かっこいいな。かっこいいなイケメンだなのはあるけど。これ映す人ある私かっこいいかっこいいなバカでしょもうコメントでしょバカでしょ嫌いじゃないよコメントしないでしょなんならカットされるからそっから先行けないでしょなんかどこの現場行っても、うん、あ綺麗だなとかやっぱかっこいいなとか素敵っていう人いても、うんまあ、やっぱ芸能界だからいても、うん、そっから先がなかなか行けな い,、ね、い 私, だ、ね、私から言わせてもらうと、うん、芸能界にいる男性、うん、もう AV 男優もそうだけど、うん、女性にモテたくて、うん、そういう業界に入ってる人っていうイメージだから、うんまあ、嫌だよね。そっか、うん。スタートはそうかも、みんなそうかも、ね。一途な人がいるはずがないと思っちゃう。いませんね。うん。一途じゃないっすよ。うん。でしょうね。はい。大丈夫。聞かなくて知ってる。一途じゃないっすよ。一途なんて。一途にもよるのかな嘘だと思ってた。スカウトか。そんな言葉。うん、あ、そうだね。多分。一途じゃないっすよ。自分から入ったか。いや、でもさ、スカウトだったとしてもさ、うん、いや、自分モテなくていいっす。とか。あ、で、人はいないかな、確かに。モテたいっすね。男性と女性ってまだ違うからね。確かに確かに私映す人あるね。なんか前じゃこっち。いやでもモテたくて入ったかって言ったら違いますね。私は。うん。うん、でもさあなたたちの場合はさ、はい、ポテンシャルさ全然違うからさ、はい、ムーミンも昔はかっこよかったかもしれない。ひどいよ。ムーミンそれ初めた時かっけえと思って。いつ？ムーミン大昔。大昔。
ひどい。あ、ねえじゃん。大昔の栄光を引きずりすぎて今病んでるんだから。触れちゃいけない話題。もうさっき触れたばっかりだから。もう過去の栄光を引きずんなって話をしたばっかりだから。京一武田さん、京一健吾が笑ってますよ。海さんいじりは面白い。過去の栄光だけは引きずんなっていう話はでも1時間ぐらいかけて。さっき健吾さん、海さん好きかもしれないですね。本当に、うん、もしかしたら。いじってからさ。アンガン似てたから、ね。あ、はい、わかりました、わかりました。アンガンになってやった。アンガン。ノンストップ。ノンストップ。設楽さん。設楽さん。めちゃめちゃ。朝の番組出たんですよ。M じゃないの。この間のあれ。朝の番組出たんですよ。僕。あ、タンポポの白鳥さんにね。綾野剛さんとか。綾野剛なんかね、ムーミンの真似して出てきたよね。あの僕が言いましたよ。だから、綾野剛に似てるって言われた時に。富士でしたけど、ノンストップって富士でした。そう、フジテレビの朝。出た。ノンストップでした。まさかの。設楽さん。あ、まさかの。さんが、あの、タンポポの、あの、ムーミンさん大好きなんですって言って、抱いてやるよって言ったんですよ。今すぐラボ行こうみたいな、後で言いました、私は。すごいですね。昔ね、昔ですよ。でも全然変わらないですよね。いや、お肌ツヤツヤだし。あれはちょっと綺麗、13年ぶりぐらいなんですけど。2008年ぐらいです。うん、そうです、そうです。すげえ。そう。何回かお世話になってて。花田さんってデビューいつ？めちゃくちゃ緊張してた。2002年です。ちょっと、そういうのいい。やばいっすよ、マジで。え、ずけ。ピーナッツ配りおじさん。性別変わってますよ。3000万人、3000人1人のマンコです。え、待って、あったの？あの、絡んでる。3000人1人のマンコですよ。マジ記憶あるんですもん。本当私の番号はねなかったことにされるんです。記憶ないっす。私でも何でもないのにムカつくんの。会話のレベルが全然ものすごい記憶あるんですよ。気持ちよかったあの日と思って。ありがとうございます。どんだけ知らんの。でもちょっとシチュエーションはごめんなさい、ちょっとあんまり覚えてないんですけど、ここ振り抜いてます。ここくり抜いてましたっけ。そういう会話見過ぎだ。ソファーでやったんです。お姉ちゃんがやっぱりお姉ちゃん、僕のお姉ちゃん、そう、めっちゃ大丈夫だし。俳優さんですか。俳優さんです。俳優さん。めっちゃ強いんですよ。これウイスキー？ウイスキーかな？多分。私ウイスキー飲みきるから。ジョニーウォーカーで。ジョニーウォーカーと。味違うの？坂原さん。ああ、炭酸水入れないと。現役はさすがにやばいですよ。確かに。単価どっちが高い。マクアリ、マクアリ行きます、一緒。マクアリ行きます、今度。ジョニーウォーカーと、どっちが単価高い。マクアリメッセ行きます、今度。どっちが単価高いかだけ聞いて。どっちが。そろそろ。そうだね。すいません、なんかちょっと。いやいや。